Hello， 大家好啊，我係 Tiger。今集咧想要同大家介紹一下我屋企嘅自家製嘅梅酒啊，咁而家大家見到我眼前咧係有好大量嘅呢啲梅啊，係擺咗喺眼前，同埋咧除咗梅之外咧，仲有係要準備用嚟整梅酒嘅呢個原酒啦，梅酒用嘅原酒，呢支係嚟自屋企附近一個酒造叫做酒嘅廠，叫做澤乃井，係啦。仲有幾個呢啲咁樣嘅空樽啦，放梅酒嘅空樽咁樣樣啦。咁每逢嚟到呢個春天踏入夏天嘅季節，5、6月嘅時候咧，我哋屋企都會習慣整梅酒嘅係。咁因為咧呢段時間亦都係呢個梅啊生果嚟嘅，呢個梅係原來，咁亦都係佢當造嘅季節啦。咁所以咧最近就可以買到同埋收穫到好多啲好豐富嘅梅同埋幾新鮮嘅梅。咁我哋係上個禮拜買翻嚟嘅係，就擺咗到幾日啦。咁今日咧咁啱先就有時間可以係叫做花啲時間去整梅酒啦。即係咧唔簡單嘅，其實整梅酒。咁咧因為咧即係唔係話就咁將啲梅放落個樽度，再放砂糖放酒就可以醃到啲梅酒出嚟嘅。佢啲梅咧表面上其實仲有好多啲毛毛啊，同埋係有啲核咧，你係要慢慢挑、慢慢去清潔、清洗嘅係其實。咁所以咧都有好多工序係要慢慢去處理嘅係。咁呢啲梅係邊度攞翻嚟嘅咧？係咁有啲咧呢一籃咧係喺鄉下嗰度，鄉下屋企有棵梅樹嘅，咁佢每一年都會係生啲梅出嚟啦。咁呢一罌就喺鄉下攞翻嚟嘅係，其他咧就係外母咧佢所相熟嘅一間士多店度買翻嚟嘅係。小ぶり。これとこれ全然違うなサイズ。サイズは違うね。1キロは1000円ぐらいだよね。1000円から1500円だから。ここは6キロぐらいあるんだよね。6以上だね。もう束のは入れないとしても。去年は2つ作ってたんでしょ？うん。でその時は2キロ？これでは1で2キロ。梅シロップで1キロ。だから3キロぐらいが普通に使うかな。6キロちょっと相当な量だよね。これ2400円だ。これ2400円。で、お酒と、あとこれだよね。お砂糖、天才糖も必要だよね。うん。両方天才糖なんだけど、溶け具合が変わってくると思う。そっか。粒が大きいから。咁咧係啦，即係做晒頭先我所提到嘅工序，清理好啲梅表面嗰啲處理功夫之後咧，就放落個樽度啦。咁通常就係醃大概係3到4個月或者半年咁上下啦，係年底先至飲嘅。其實係好啦，開始整梅酒啦。咁第一個步驟要做啲乜咧？交俾我太太啦。まず最初は何をするべきですか？まず最初は、もう1キロ分を水で洗います。なんかちょっとダメージがあるのもあるんだね。そうだから選別もしながらやっていかないといけないんだよね。咁咧，因為咧之前擺咗幾日咧，啲梅有啲都係開始爛咗噶啦，已經係。其實應該係一買翻嚟就當日就要盡快整嘅，咁但係就之前冇乜時間啦。同埋咧呢啲梅咧唔係我哋自己主動買咁多翻嚟嘅，係外母咧。佢話幫我哋買，咁但係咧，我哋預計佢哋應該都會買1-2 kilo 咁上下嘅啫。但係咧，佢一買咗6 kilo 俾我哋咯，係。咁所以係有少少頭痕嘅而家。あれ今日はその梅酒と梅シロップ梅シロップだよね。で実際さそのご飯用の梅はできないよねこれ。種類によって違うんだよね。これは本当は完熟梅だったら梅干しを作れるんだけど、青梅だとカリカリ梅とかは作れるのかな？へえ、全然知らないんだよ。これ合ってる？これ大丈夫？優しく。でも硬いんだよね。まあ青梅だからね。なんか一回床に落ちても全然あれダメージならないよね。多少はダメージあるかもだけど、そんなにブヨブヨじゃないから潰れたりは。結構汚れてる。あ、そうなんだ。ほら。確かにね。それホコリ？何それ？毛羽とか。外側のね。
になんかダメージが、ね、ダメージあるのあるね。切って使えちゃえばいいんだけど、物によってはダメだから。で、あとアルコール消毒？うん、アルコールで今度ヘタ取りながらアルコールで拭いてく。どうやって取るのそのヘタ？好，咁而家簡單地清洗完之後咧，再進入下一個工序啦。水分残ってると悪くなっちゃうから、水分取りながら、ヘタを取って、でアルコールで拭く。好啦，咁呢個步驟咧，首先就係要將呢個頭先清洗呢個梅嘅時候，表面上面嘅水分清走之後咧，再攞呢個酒精嚟到幫佢消毒啦。跟手仲要攞支竹籤咧，將佢呢個梅入邊呢個黑色嘅部分咧係挑走佢嘅係。咁挑走完之後咧，就將佢放落個樽度係。睇起上嚟好似好簡單咁樣啦，咁但係咧有咁多梅嘅時候咧都有排做啊，係慢慢搞。咁挑咧呢個我自己係第一次挑嘅，睇下太太挑咧好似好簡單，有粒咁細細粒嘅嘢係，將佢抹翻走晒啲水分之後咧，跟住就噴酒精。跟住咧就將佢放落去個空樽嗰度啦，繼續。特にヘタのところに、消毒。して、なんで？ここカビたりとかしやすいから。そっか。大丈夫かな。咁咧，阿太太就另外挑呢一 part 啦。呢邊呢一 part 咧，相對比較細粒同埋大同埋多個量係。就阿太太負責。咁其實我咧最近係飲少咗酒嘅係，以前啦我啱啱開始呢個 channel 嘅時候咧，成日帶同大家出去食飯咁樣啦，拍片咁樣啦，好似飲好多酒嘅係，嗰陣時大家都覺得我飲好多酒啦，同埋之後直播咧都成日係飲酒直播咁樣啦。同埋可能大家覺得我係飲極都唔醉，仲有咁不過最近係飲少咗嘅係，就其實唔係刻意話要戒酒啊成嘅，只不過就係可能係冇乜時間飲啦，同埋係咯，可能睇下飲少啲酒之後，想要觀察一下個身體有啲咩狀況，有啲咩好嘅良好反應會出現咁樣咯。咁 so far 咧呢一個月飲少咗之後咧，感覺上我朝頭早起身咧，相對上係會。點樣講啊？一起身個人咧會清醒啲咯，係相對上即係睡眠質素高咗，應該可以咁講。其實咧應該最快手嘅方法咧係將佢全部挑晒啲嗰個定出嚟之後咧，再慢慢逐粒消毒抹咧，應該最快嘅係。これ果物でしょ？そのまま食えないよね。なんか青梅は毒がある。これ青梅？青梅は多分そのまま食べると中毒を起こしたり。あ、そうなの？で梅酒で完熟梅、お酒につけてとか置いとくことによって多分毒素がなくなってくるんじゃないの？好啦，咁咧好快脆地就完成咗一罌啦，係就挑好晒嗰啲定啊，同埋係消毒咗之後啦，係就放晒落個樽度。咁跟住咧就要放砂糖啦，呢個係これ天才糖。天才糖全部これ入れて、そして1本お酒。これ丸々1本。入れて終了。ちょっとくるくるっと混ぜたら。でこれ
これさ、梅酒って健康にはどうなの？適量守ればいいんじゃない？梅は体にいいから。うん。でも砂糖結構使うの？砂糖は使うから。一回でそんなに大量飲まない方がいいよね。そりゃそうだね。か、水割りして飲んだりとか。そう、割ったりソーダ割りとかしてもいいかもね。このままこれ飲んじゃいけないのこれ？そのまま飲める。これを？そのままも美味しいって。これは日本酒だよね。日本酒。今度はさ、ウイスキーで作ってみましょうよ。いいね。どんな感じになるんだろう。ウォッカとかもやってみたいなとは思うけど。だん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 。少量で作ったらいいんじゃない？で、終わったら線をして、ちょっとゆすって、お砂糖と梅のところ混ぜるように。はい、1本完成しました。1本完成。こうやって？で、ちょっと、ゆすって。そうそう。この辺、大丈夫？大丈夫。1日1回こう、ゆするから。あとはめでる。よし。よし。これ何してんのこれ？大きい傷とか、ちょっと気になるところを取ってる。そっか。これとかね。咁另外睇睇呢一度，亦都係繼續。咁呢邊咧嗰啲梅就相對比較細粒嘅時候咧，就比較麻煩啦，亦都比較多啦個量。好啦，又搞掂一樽啦，咁咧跟住就係頭先進行嘅工序，就係落砂糖同埋倒酒。好啦，咁咧就用咗個零鐘頭時間就整咗2罌嘅梅酒啦。咁但係咧仲未完，因為咧呢邊仲有一籃，就仲有咁多啲梅喺度，仲係要處理嘅，都真係大鑊。好啦，咁咧跟住因為係冇晒原酒嘅關係啦，所以咧咁之後嗰啲梅要點樣處理咧？仲諗緊，不過咧其中一個辦法咧就係愛嚟做呢個梅汁啊，一個梅嘅果汁。まずは何するのこれ？まずはお砂糖の分量を測って、あと今お酢をね、50最後に発酵しすぎるのを止めてくれるから、入れます。で、まずは 100g の、100g の砂糖を入れたら、その梅を詰める。なんかそう。こんな感じで入れたら、またお砂糖。またお砂糖。然之後再加呢個天菜糖。どのくらい入れるの今？今ある程度。ある程度？かぶるくらい。トータルは750入れるんだね。で、また梅を入れて、もう1個ぐらい入るかな。そうしないとカビやすくなるし、お砂糖入ってない。そうなんだ。
なるべくちゃんと周りにお砂糖がいるような状態。雑。あとは砂糖を上からかけます。その梅は何グラム入ってるの？ 1 キロ。あ、1キロか。うん。入れないじゃない？入る。そうでしょ？うん。だってちゃんと分量分かってる。去年もこれでやってる。で、最後は？これちょっと鳴らしたら、リンゴ酢とか入れる人もいるんだけど、私はこの普通のお酢でいい。入れなくてもいいんだけど、冷蔵庫で保存できる人はね。この状態で冷蔵庫に入れて毎日自分でこうくるくる混ぜれば大丈夫。で、これお酢入れてる場合は常温でちょっと見てて、毎日かき混ぜて、で、汁が全部砂糖溶けたらもう冷蔵庫に入れる。別の容器に梅と分けて入れて。これは1個完成。係。好啦，咁咧花咗幾個鐘頭時間就整咗呢4罌嘢出嚟啦。2罌呢個梅酒同埋係2罌呢個梅汁啊，係梅汁嘅話咧，等佢慢慢再發酵就會變成液體㗎啦，係。但係咧，其實仲有淨係一啲梅喺度，仲未處理嘅係。再諗辦法睇下要用嚟做啲乜嘢啦，之後可能用嚟做呢個梅嘅醬啊，即係嗰啲 jam 咧、果醬咧係。好啦，咁咧今條片就拍住咁多先啦。大家如果有興趣嘅話咧，都不妨可以自己試下喺屋企整梅酒嘅。每個地方買嘅梅同埋每個地方唔同出產嘅嗰啲梅嘅原酒咧，所整出嚟嘅味道都唔同嘅，所以幾好玩嘅。其實係有興趣不妨試下。咁今條片咧就拍住咁多先啦。大家對以上嘅內容有啲咩意見都歡迎留言啦。鍾意影片都讚同埋訂閱頻道啊！我哋下次再見，拜拜。拜拜。咁俾大家睇下而家啲酒同埋啲梅汁浸成點啦，啲糖仲未完全係溶化晒，所以就仲未得嘅。全然まだまだだよね。全然溶けてないんだよね。まだね。だいぶ半分ぐらいは溶けたかなっていう。あと1週間じゃない、1ヶ月？作ってから1ヶ月ぐらいかな。梅酒はだいぶ先だよね。梅酒ももうちょっとね、溶かしておいてからか。